まずお名前だけ聞かせていただいてもいいですか？水本智也です。智也。お母さん？水本美代です。そしたら智也君のそしたら今何年生でどんなポジションとかなんかそういう教えてもらっていい？今は小学6年生で、今はピッチャー。ピッチャー。前までは、エースが故障する前はファーストでした。ファーストからピッチャー。前のチームから今のチームに来たんですけど、はい、前のチームではずっとピッチャーだったんです。前のチームではずっとピッチャー。はい、で4年生の終わりまで前のチームにいて、5年生の初めにこっちの違うチームに移ってきたんですけど、5年生で移ってきたんですね。でそこでファーストになって、でピッチャーの子が怪我かなんかして、でピッチャーなんですね。なるほど。ここの相沢整骨院さんを初めて知ったのっていつ頃ですか？主人のホームページを見て、あとなんかシティリビングか何かでも見たんですけど、まあ近くなので一度見ていただきたいなと思って、はい、お願いしました。なるほど。それいつ頃ですか？5年生の終わり頃だった。5年生の終わり。はい。5年生はほとんど投げる機会がなくて、4年生まではずっと投げてたのに、5年生はもう6年生の試合に帯同するだけで、全く練習もすることもなく、投げる機会もほとんどなかったんですよ。そしたら忘れてしまって、今までの本とかもどんなふうに投げていいかもわからなくて、で5年生の終わりだったかな、やっとこう投げるようになった時に痛めてしまったんですね。痛めてしまって、なんか痛くなってしまったんですよ。もう4回か5回ぐらいでも投げれなくなってしまって、で見ていただいたら、なんかこうやっぱり投げ方がおかしいっていうふうに相沢先生に指摘していただいて、で、動作改善、フォーム改善していただくと、もう7回まで投げれるようになったんですよ。なるほど。そしたらもう最初は痛みが出たんですね。投げれなくなったっていう。まあそうですね、ずっと投げない期間があったので、フォームが全然わからなくなってしまったのと、やっぱり投げ方がちょっとおかしかったんでしょうかね。7イニングまではちょっと投げれなかったです。投げれなかった。今ではもう7イニングなんか平気で投げてる。平気で投げてる。なるほどなるほど。そうか。じゃあピッチャーやり始めてから来られたんですね、相沢さん。そうですね、またピッチャーとして投げるようになってから、このままじゃちょっと、ね、勝てないし、打たれてばっかりだったので、実際痛くもなるので、最後まで投げきれないので見ていただこうということで。智也君、痛みとか感じてる？その当時って言ったら、お姉さんの時試合でこうチェンジの時に戻ってくるじゃないですか。その時に私の顔を見て、痛いって訴えたんですよ。でもやっぱ試合中だし、我慢しなさいって私は我慢しなさい。なかなか厳しいですね。とりあえずやらせてたんですけど、やっぱりでも相当痛そうだったのですぐに見ていただいて、そしたらやっぱり投げ方がおかしかったですね。投げる前は痛くない？投げる前は痛くない。はい、痛くない。投げてる時に途中で痛くなる。はい。その後ってどうなんですか？ずっと痛いんですか？例えば夜寝た後とか次の日とかもずっと痛い？次の日が一番痛いです。次の日が一番痛い。言ってました。痛い、すごい痛いって言ってました。そういえばしばらくそういうのが続きましたね。投げた次の日は絶対痛いって言ってました。最近言わなくなったよね。そうなんですね。何日かしたら痛み引いてくるけど、まず投げるからっていう感じですか？痛み引いてきた？見ていただいてたんで、痛くなったら見ていただいてたんで、絶対に投げた後。そしたら次投げても大丈夫みたいになったんですけど。
多分その痛いまま放置してたら、もう完全に故障してたと思います。投げれへん方やと結構痛いですよね。その時に相沢さん知られてたから相沢さんにご相談されたんですね。そうです。はい。一応整形外科には行ったんですけど。あ、そうなんですね。はい。整形外科に行ってレントゲンも取ってもらったんですけど、異常なしって言われたんですね。異常なし。はい。痛い。まあ、だからシップもらっただけなんです。まあ骨には異常がないということですかね。全く異常がないって言われました。はい。シップだけ。はい。それは多少改善したんですか、痛み。気休めですよね。そうか。そうですね。湿布で収まるんやったらまあ収まってるわけだから不安だったんで。なんかその時整形外科の先生に何か言われなかったんですか。まあ痛いって言ってるからまあなんか問題はあるんだろうなと思うんですけど。割と楽観的な先生だったので大丈夫でしょうみたいな感じで、湿布貼っとけば別に異常、筋も骨も異常はないと思うから、まあ、成長の過程でちょっとこう痛いのかもしれないし、使いすぎて痛いのかもしれないから、まあ、湿布しとけばいいんじゃないかなみたいな感じでそれ以上は何もこう治療もしてもらえなかったので、ちょっと心配だったんです。そうですね。整形外科行かれた後って他に誰か相談されました？相談ですか。いやもう迷わずこちらに、はい、お願いしましたね。じゃあその時痛くてなんですね。チームの中では多分一番じゃないのかな。他の子も多分言ってたんですけど。あ、そうなんですね。はい。でもその時は知らなくて、その子が言ってるとは知らなかったので、はい。整形外科は一箇所だけですか？肩に関しては1箇所ですね。はい、ちょっと手やった時は2箇所ぐらい行きましたけど、それはちょっと関係ない怪我だったので。そうですね。そうか。僕もあんまよくわからないんですけど、湿布以外に何してくれるんですか、整形外科。どんな治療？電気当てたりとかそういうのもあるんですけど、その時は電気当てなかったね。別に電気も進められなかったんで、とりあえず異常がないかっていうので、レントゲンを取るのと、あとこうちょっと触ってみて、なんかこう異常がないか見てくださったんですけど。でも異常なしって言われて、湿布出しときますねみたいな。本当それだけ。そんな感じですか。で野球の練習今からあるんですけど投げてもいいですかって言ったら、まあ、痛くなかったらいいんじゃないですかみたいな。めちゃめちゃ適当じゃないですか。そうなんですよ。それ大丈夫なんですかね。だからすごい不安だったんです。不安ですよね。お母さん的にももちろん不安ですよね。お母さん的にはなんでそれ智也君連れて行こうと思わなかったんですか。やっぱりピッチング投げても打たれてるのを見たらなんか悔しいじゃないですか。なんで打たれるのかなと思って、もしかしたらこうね、前のチームにいた時はすごいこう勝ててたんですよ。勝ててたって言ったら変ですけど、結構ちゃんと投げれてたんですよ。でこっちのチームに来てからなんで投げられなくなったのかな、勝てなくなったのかなと思って、でも裏にもすがる気持ちでお願いしてます。そうか。他に何か探されたりとかしなかったんですか。私はしてないですよ。ご主人さんとか智也君とか智也は別にもう私が言ったらまあ行ってみるって感じで。なるほど。そうか。ご主人さん、まあちょっと今日いらっしゃらないですけど、ご主人さんはなんでインターネットとかで調べたんですか。なんで調べてたんでしょうね。もともとなんか野球そういうなんか教えてくれるところ入れようと思ったんですか。やっぱり試合この子の試合には毎回見に行ってるんで、はい、やっぱり上手くなるにはどうしたらいいのかなとかっていうのは、野球をしてないから教えられないから、どこかでこう力になれないかっていうのはどこかであったんじゃないでしょうかね。親が教えられない分、なんかいい方法はないかっていうのは探ってたと思います。私もよく YouTube とかで他の子のバッティング、うまい子のバッティング見たりして、智也にアドバイスしてみたり、ちょっとこれ見てみたらとか言ってみたりとか、
家でどうやったらどんな練習したらいいのかなとかって話してましたね。じゃあ来てからなんか変化とかありますか？まずこう痛くなくなりましたよね、投げても。なんかある？痛くなくなったのって、まあどれぐらいでなくなりましたか？2、3回。2、3回。？2、3回？2、3回やったら1ヶ月とか2ヶ月ぐらいですか？それは何？ホーム改善が2、3回？めちゃくちゃ早いですね。2、3回やったら。そうですかね。割と早かったんで、はい、痛くなってから割とすぐに来たので、はい、すぐに投げれるようになりました。すごいね。その後痛みまあなく、今もないですかね。たくさん投げた後は痛くなりますけど、フォームが悪いことによるその痛みとかとはまたちょっと違う。なるほどなるほど。まあ単純に疲労とかそういうのでみたいなですね。それはもうすぐに見ていただいているんで。じゃあ今はなんか、求められてることとか目標とかあるんですか？ここに来られてる理由としてですかね。これからもね、野球続けるから、さらに上を目指すって言ってもそこまで、上を目指してるわけじゃないですけど、野球やっていく上でピッチングでもバッティングでも活躍できたらいいなっていうのがありますよね。どう思ってる？なんか相津さんに求めることとかあるんですか？なんか変化球覚えたりとか。小学校は変化球禁止なんでね。禁止なんですね。はい。で中学校になったら変化球で投げれるので、そうだったらちょっとちゃんと今自己流でしか遊びでちょっと変化球やったりはしてますけど、きっちり教えてもらいたいなっていうのは言ってます。速い球投げたりとかそんなのはそれはやっぱり意識してると思いますよ。なんだっけ、スピードガンで投げた時は、90だったっけ？92だったんですね。だから周りはもっと速かったんで、ちょっと悔しかったみたいな。でもコントロールがすごく良くなったので、はい、バッテリー組んでるピッチャーの子が、そうですね。キャッチャーの子が、要求したところにちゃんと入ってたよとか、来てたよって言ってくれるので、立ち上がりの2回ぐらいまではちょっと無理だって全然要求通り来なかったけど、今日の試合良かったよとか絶対言ってくれるんで、来られてからコントロール良くなったんですか？はい。そうなんでフォームとかフォーム嬉しいですね、お母さんとして、はい、そうもちろん怪我が出ないっていうのは一番かもしれないですけど、僕は全然全然っていうかあんまり打たれなくなりました。すごい打たれてたんですけど、さっきもなんかおっしゃってましたね、なんか優勝された、はい、優勝しました。ちなみにどんな大会というかどういうところで優勝されたんですか？まず市長杯っていう西宮市長杯で準優勝で、でこの間は中川杯っていう、はい、で優勝しました。中川杯っていうのはこの辺でやられてる西宮の鳴尾のレインボータウンみたいなところがありますよね。西宮東高校の近くの少年野球場かな、でやってました。その時はピッチャーで、はい、お父さんとかなんか言われてます？それ優勝したりとか、まあここに来て怪我もなんか多分お父さんも心配されてたんじゃないかなと思うんですけど、なんか言われてます？怪我っていうのはもう、たくさん投げてるので、
故障しないようにしっかりケアはしてもらわないといけないっていうのはずっと言ってますけど、だから絶対に投げた後は今日何球投げたかっていうのをコーチに確認して、そういう管理はしてましたね。相沢整骨院さんに来られて、まあ、例えば最初怪我の治療から来られていると思うんですけど、なんか意外と良かったところとかあります？来られて別にまあ、求めてなかったけど、なんかこれ意外と良かったなっていうのとか。メンタル面とかもすごくアドバイスしてくださるので、試合に入る前のそういうメンタル的なものとか試合中のものとか、あとピッチングの時の細かいことね、私は分からないんですけどなんかちょっとしたことをアドバイスしてくださるので、そういうのが役に立ってると思いますね。結構ともやっぱなんかある？なんか良かったなと思って。たまに、バッティングの、調子が悪いことを聞いたら、教えてくれたり。どんなことを教えてくれる？思い切って、ボール、バットを振ったり。迷いがあったから、その迷いながら打っちゃダメっていうことですよね。さっきも言われてましたね。それを言われただけで多分この子は分かったんでしょうね。理解してその意味を理解できたんでしょうね。他に何かあります？あとは安心感がありますね。ちょっと投げてもすぐ治療してもらえるから、また次も投げれる、次試合が続くけど、次も投げれるっていう安心感があります。なんかかかりつけのというか、まあ確かにそういうイメージですね。心配になったからいつでも相談できるみたいな安心感はすごくあります。他に何かあります？ピッチャーの相手を相手をやつじゃないけど、プレッシャーかけるようなやり方、そういうちょっとした豆知識じゃないですけど、そういったアドバイスももらってましたね。そんな投げ方があるんですか？投げ方なのかな？投げ方？それともなんかちょっと私もわからないです。そうですね。ちょっとしたことを聞いてて、そうです。親は絶対わからないことですよね。経験がないんで。そうですね。ちょっとね、僕も全然野球のことわからないんで、専門的なことは全然わからないです。あとは家でできる練習とかストレッチとかそういうことも教えていただけるので、なるほど。はい。あとはビデオも撮らせていただいてるので、それを家でちょっと試合の前ちょっと確認して、試合に臨んだりすることもできるので、助かってます。そのチームの監督とかコーチの方っていらっしゃるじゃないですか。はい。そういう方ってその家での練習とかそういうのって教えてくれるんですか？普通に素振りしたりとか、教えてもらってる。素振りしたりシャドウ。相田さんのところではどんなことを教えられてる？家での練習とか。なんか細かいことを体のストレッチとか、動作、家でできる鏡見ながら動作を確認しながらとか、壁を使ってちょっとやるやり方とか、家の中でできることを教えていただけるので、いいですね。じゃあ逆になんか悪いところとか
なんかもうちょっとこれ改善してくれたらいいのになとか、そういうふうに思うことってあります？すごいやっぱり今人気があるのか予約が取りに予くい約が取りにくい。なんかこの前もそんなお話聞きましたね、別の子から。なんかそれは思いますね。それでもすごい無理して開けてくださって、何とか見ていただいてるので、はい、これ以上ちょっとご無理は言えないですけど、かなりご無理を言ってるんで、はい、予約が取りにくいです。予約が取りにくいと思います。それはちょっとまた相沢さんに相談してですね。そうか、予約が取りにくい。そうですね、試合後とかはケアしてもらいたいですよね。はい、それもすごくでも開けていただいてるんですけど、明日の試合、明日というか今週末の試合があるから、今週中にちょっとホーム改善してもらいたいというか、ホームのチェックしてもらいたいっていう時もちょっとこう結構いっぱい、予約がもういっぱいで、それでもまあ頑張って調整してくださったりとかして結局は開けていただけるんですけど、そうですね。そうか。他に何かあります？他は別に。そしたら相沢整骨院さんにもし出会ってなかったらどうなってたと思いますか？そしたら多分埋もれてたと思いますね。ピッチャーとしても中途半端、バッティングも力はあるんですけど、ミート力がないって言ってますけど、ミート力、ずっと迷いながらやってるから自信のないプレーになってたでしょうね。ずっとやっぱり迷ってたんで、迷いながらやってたんで。迷いながらっていうのは、打席に立っても自信なさそうな感じで立ってたりで、ピッチングの時もこうなんか頭かしげたりとか、こう私に不安そうな。なるほど。はい、今度どうしてきたりとか。今はもうすごいね、自信あったるんです、マウンドで。コーチたちにももう自分で試合を作ってるっていうふうに言っていただけてて、すごくピンチになっても、冷静というか、三塁まで来てて次ちょっと打たれたら点入れられるみたいな、スクイズを決められたら終わりみたいな場面でもストライクを入れていくことができるので、すごいメンタル面でも強くなりまして、それはやっぱり自信がついたからだと思いますね。経験と自信だと。すごいな。ともやくんその時はなんかその首かしげったりってお母さん言われてますけど、なんか悩んでた。はい、ボールがインコース、右バッターのインコースに球が浮いて、アウトハイのボール球にストライクが全く入らない。なるほどな。ピッチングは、そうか、どう改善したらいいかわからんとか、そういう感じ。バッティングとかもなんか悩んだこととかあった？ミート力がなくても、外角とかも追い込まれたらもう全部振ってしまう。ボール球でも見逃し三振したら怒られるんで。怒られそうですね、少年野球ではというか、まあまあ怒られそうですね、確かに。上の学年の試合でやっと代打で出してもらったのに、もうすごい高い球を空振りしたんですよ。ガチガチでしたね。プレッシャーかなんかもあったんですかね。プレッシャーに弱いんですけど、今は大切な場面でも割と堂々としてますね。それはなんでなんでしょう。ともやくん的にはそれなんかわかる？なんでなんやろ。自分でも変わったとかなんか思う感じる？ストライクが入るようになっても、三振取れて、前みたいにボール球がいかなくなったから、自信がついて。なるほどな。もしその相沢さんに出会われてなくて、その自信のない状態とか、迷われてる状態が続いてたらどうしてはったと思います？だからもう前のチームに戻ろうかなってずっと思ってたんですよ。戻られることもできるんですか？前のチームは言ったら悪いんですけど、ちょっと弱いチームだったので、そこではずっとエースだったので、
まあ、そこではきっちり教えてもらえてたから、まあ、チームとしては弱いですけどきっちり教えてもらってたなっていう感じなんで、ただ試合機会が少ないし、なんか物足りなかったんです。練習も少ないし。あ、そうなんですね。やっぱり今のチームは練習も多いし、すごい試合も多いので、まあ、そこで活躍したかったんですけど、活躍できないんだったらもう前のチームに戻ってきっちりこう楽しく指導してもらってやった方がいいかなって言って、本当にもう戻るつもりでいたんですよ。それがここで見ていただいたら活躍できるようになったの、まあ自信もついたのでやっていこうって決めたんですよ。5年生の終わりの時は本当に戻るつもりでした。あ、そうなんですね。5年生の終わり本当にまあ1年前ぐらいですもんね。はい。そうか。って言ってます。お母さん同士で話されるんですか。はい。そうか。結構お父さん同士でっていうのはこの前もなんか他の、小学生のお子さんの方からお聞きしたんですけど、お母さん友達みたいなのも仲間みたいなのもできるんですか。チーム同士とか。チームのお母さんは試合にも行かないといけないし、練習にも行ってサポートしなきゃいけないので、毎週顔を合わせるんですね。あ、そうなんですね。だからいつも会うんですよ。で試合の前後とか待ち時間もすごい長いですし、とにかくずっと週末はずっと一緒なんです。ずっと一緒ですね。どうしてもその子供の野球の話ばっかりなんですよね。移動中の車の中でも喋るし、もうほとんど野球の話してますね、週末は。そしたら自然とやっぱり子供がどんなふうにケアしてもらってるとか、どうやってフォームが良くなったとか、なんで打てへんのやろとか、なんで打てるようになったやろとか、そういう話の中で相田先生に見てもらってるっていうこと、他の子も言ってたりとか、で他の子も来るようになったりとかっていう感じですね。それなんかまあやらしい話、他の子にも教えたら他の子も上手くなるじゃないですか。なんかそういうなんか教えたくないとかそういうのってないんですか。まあ、同じチームなんで、やっぱり同じチームの子がみんな上手くなったら優勝を目指せるじゃないですか。どれだけ上手くなっても勝てないので、やっぱり同じチームだから同じように怪我しないで一緒にやってほしいなっていう気持ちで私は言ったんですけど。そうか。やっぱりピッチャー1人では絶対勝てないですし、ダブルヘッダーといって1日に2試合ぐらいあると、やっぱ1人でこの子投げさせるのもやっぱり嫌ですしね、不安だし。そうか。逆になんかポジション奪われるとか、そういうのはあんまなかったんですか。というかもう自信もついてたし、全然違う、この子左ピッチャーだし、相手のエースは右だし、違うものを持ってるからね。進めるときって何て進めはるんですか。ケアとかで進めはるんですか。なんて進めましたっけ。ケア、こうなんで進めたのかな。で両方一緒に説明したと思いますけど、はい、ケアもしてもらったし、だから左肩痛めた時にどうしたかっていう話をしたのかもしれませんね。そしたらやっぱりこういう理由で、ちょっと今週は休ませてもらいますけど、レイジャー投げるのをやめさせてくださいって言って、それでフォーム改善して、次は投げますから、投げれるようにしますからみたいな感じで、チームの人に言ったと思いますよ。監督とかコーチとかに。そうか。